ヒットを飛ばしています。従って今晩の最初の顔合わせがセンター前ヒットを飛ばしていますので2打数2安打ということになります。昔から僕らも野球やったり見たりしてきてるんですがね、ノーアウトサード三塁打のサードっていうのはなかなか入らないもんですね。あ、そうですね。もう理屈はね、まあ、下位打線に行っちゃった時はこれはなかなか入りませんけどもね、理屈の上に入らないんですよね。出てくるバッターの気持ちの問題がね、激しく違うんですよね。ノーアウトの人、ワンアウトの人ね、だから入るときには2アウトから入るんですよね。ヒット打ってね、ああやっと返してよかったなという感じになるんですね。だからノーアウトで出ていく人は、まあノーアウトだから次は返せるだろうからって割合雑に打っちゃう。そうすると次の今度ワンアウトの人は、もう俺で返さなきゃ手が入らないってね、ガチガチになっちゃう。それがもう上下動が激しくあるんですね。だからピッチャーが今度逆にホッとしたところでヒットが出るというね。だから本当に入らないケースが多いですよ。ああそうですね。さあ、今すぐ追い込みました、松岡。今のはどれさん、フォークでしょ。フォークですね。今ぐらいのフォークはね、あのツーストライクから放ると効き目があるんですね。よく押してますよ、よく当てました。これでよく当てましたね、はい。とにかくちょっとこのところ勝負強さも豊さん、このワイト消えてしまいましたもんね。そうですね。ここでドンインコース行きたいところですかね、はい。ちょっとホワイトが後ろに下がってるんですよね。ボールだけ開けてるわけですよ、インコースを。ああそうですね。外回るかな。インサイド行きますか。これはボールです。やっぱりね、うんと後ろに下がってるからね、ボールになるんですよね。感覚的にはストライクという感覚で投げてるんですけどね、で待ってるのかもしれませんからね。なるほどね。ね、だからより近いところを狙うでしょ。はい、ボールになるんですね。さあ、カウントが2エンド1。インサイドに行って、さあもう1球どうでしょうか。またインサイドは。今度ははっきり外れる球です。2エンド2。今度は勝負球ですね。そうですね。何投げますかね。今日割合フォークボールが落ちてますからね、はい、低め行っちゃうとすごい打ってるのもあるしね。そうですね。いろいろ投げてる時にはこう読みるらしいから、ピッチャー、はい、ツーアウトランナーが三塁。弱気で打たれるなら強気で打たれた方がいいですよね。あ、そうですね、今のは手が出てないんですからね。ああそうですね。思わず線を上げました。マウンド上の松岡です。カウントが2ストライク3ボール。この後は山本浩二、山倉と続きます。ジャイアンツ得点は3対3の同点です。白塚のタイムリーで1点、その裏ヤクルトは大杉の12号スリーランで3点。3回の表しかしジャイアンツは白塚のタイムリーツーベースと青口のタイムリーヒットによりまして2点を返して現在3対3の同点であります。5回の表ジャイアンツの攻撃は2アウトでランナーが3塁で、バッターはホワイト、カウントが2ストライク3ボールです。ちょっと間を外しました。マウンド上の松岡。
この球投げてるんですよね。それ見ればファウルされたでしょ。だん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 投げる球なくなってきてますよね。そうですね。根負けしないことですね。まあホワイトの方が今ついてくるのに精一杯っていう感じですからね。はい。さあ、2エンド3、今度は9球目です。またファウル。本当に間違いのない球を使い投げてるんですよ。本当にもういい球を投げてるんですよね。勝負球として立派な球を投げてるんですよね。その球についていっているということは、そうなんですね。かなり気持ちがもう松岡の心理を読んでると言いましょうかね。依然としてカウントは 2-3 であります。得点は3対3の同点。今度が10球目。すごいですね。はい、いや今ね、こっちはバンザイ